今日午後、県庁でオール沖縄会議の国会議員らが会見を開き、外務省などから県へ報告がなかったことを強く非難しました。糸数恵子共同代表らは、県民の生命・財産を預かる知事への報告がなかったことから、外務省沖縄事務所について、県民と国の橋渡し役ができておらず、沖縄に置く必要はないと指摘しました。県知事は沖縄の私たちの命と暮らしを守るトップについている方ですよ。その方に報告すべきじゃないですか。こういうことが起こったっていうことも含めて、それ一切無視してる。何なんですか。本当にやっぱり基地の島沖縄というのは存在を認めているけれども、そこで起こってくる被害やそこの人に住んでる痛みは一切感じてないっていうことだと思います。また先月、アメリカのエマニュエル駐日大使が来沖した際に、事件の説明や謝罪がなかったことについても、県民を無視していると非難しました。今後、オール沖縄会議は外務省沖縄事務所に抗議の申し入れを行う予定です。